あらら。花粉症みたいな。あ、そうなんです。かゆくて。あ、汚い。ちょっとお前顔臭いって分かった今。言ってないです。あ、ほんま？薬とか持ってるお前。顔キモい。はっきり言うたらお前顔キモい言うたやろ今。言ってないです。くしゃみ今の。はい。あ、気のせいか。顔臭い。言うたな。どういう状態やねんそれ、顔が臭いって。花粉症でちょっとなんかやられちゃってて今。辛い言うもんな。キモい言うたな。やっぱり。くしゃみが止まらんくて。はい。もうしゃあないな。広しアレルギーってか、やかましいわお前。